こちらでは、会社秘書、ユキの恋愛を描いた短編小説を朗読します。お楽しみいただけたら幸いです。それでは、朗読を始めます。タイトル、土曜の練習場、高鳴る予感。朝の空気は、平日とはまるで違う。スーツではなく、淡いブルーのポロシャツに白のスカート。いつものハイヒールではなく、底のしっかりしたゴルフシューズ。ユキは、愛知県、尾張旭市内のゴルフ練習場で、土曜日のルーティンをこなしていた。バッグから7番アイアンを取り出し、構えて、息を吸い、意識を集中し、打つ。スパン！乾いた音を響かせ、白いボールが一直線に空を切り裂いた。イメージ通りの弾道に、満足して息を吐く。ナイスショットですね。不意にかけられた声に、ユキは驚いて振り向いた。隣の打席に、男性が立っている。ややよれたシャツに、ぎこちないクラブの握り方。完全に初心者だ。ありがとうございます。でも、クラブの持ち方、少し逆かもしれません。え、これ、逆なんですか？ユキは彼の魔の抜けた問いに、思わず笑みがこぼれた。教えてあげよう。そう思った瞬間、無意識に一歩踏み出し、彼の手元に自分の指をそっと重ねた。貸してください。こうして、親指をここに重ねて。そうです。温かいユキの指の触れた瞬間、彼の表情は少し緊張したように見えた。そして重ねられた手が離れると、彼は照れたように頬をあからめて笑った。ありがとうございます。助かります。いえいえ、どういたしまして。中村と言います。経理部の。同じ会社の、日野さん、秘書課の方ですよね。はい。私のこと、覚えていてくれたんですね。社内で何度かお見かけしていて、今日、偶然ここでお会いできるなんて。それで、ゴルフは始めたばかり？はい。上司に健康のためにも始めろって言われて、でも、全くの初心者で、どうしたらいいかわからなくて、とりあえず自主練習に来てみたんです。彼はクラブを構え直しながら、ユキの目を見つめて言う。ちょうどいいタイミングで優しい先生に出会えて、運がいいのかもしれません。優しい先生、ねえ。彼は自分が言ってしまった不意な冗談に、少し困ったように眉を下げながら、ぎこちなくクラブを構え直した。ユキはクスッと笑って、再びフォームの修正を手伝った。構え方、重心のかけ方、体の回転、一つずつ丁寧に。彼の真剣な横間を、ユキは不思議と放っておけなかった。最初は空振りばかりだったが、30分もすると、彼の球はしっかりネットに届くようになっていた。すごい！ちゃんと飛んだ！彼の瞳が輝き、まるで子供のように喜ぶ姿に、ユキの胸はじんわりと温かくなった。ちゃんとやれば飛ぶんです。当たり前です。教えたのは私ですから。本当に、教え上手な日野先生のおかげです。お返しが上手ですね。経理の仕事より、もしかして営業の方が向いているんじゃないですか？はあ、そうかもしれませんね。でも、こうして、素敵な優しい先生と出会えたのは、とても幸運でした。彼のさりげない言葉が、ユキの心をくすぐる。打席を離れ、並んでクラブを片付ける頃には、二人の間には心地よい沈黙と、ほんのりとした親密感が漂っていた。バッグを持ち上げ、ユキが先に歩き出そうとした時、中村は少し戸惑いながら、けれど、どこか決意を秘めた声で口を開いた。僕は来週も同じくらいの時間に、また練習に来ようと思っているんですが。はい？もし、都合が悪くなければ、また、教えていただけませんか？ユキは彼の真剣な眼差しに、一瞬息を飲んだ。そして、自然と微笑みがこぼれた。いいですよ。せっかくここまで教えたんですから、ちゃんと責任持ちます。本当ですか？ありがとうございます。彼の顔が、パッと明るい笑顔に変わる。その眩しさに、ユキの鼓動も少し速くなった。そして彼は、先ほどよりも少しだけ低い、緊張した声で続けた。それと、もし、来週の練習の終わった後、お時間がありましたら、一緒に食事に行きませんか？コーチ代として、ぜひご馳走させてください。突然の、
けれどどこか丁寧な誘いに、ユキは目を見開いた。秘書という仕事場ら、取引先との食事や上司との会食は少なくなかったが、それはあくまで業務の一環だった。こうして、仕事以外の場所で、一人の女性として男性から食事に誘われたのは、本当に久しぶりだった。練習後に食事、いいですね。楽しみにしています。本当に？よかった、嬉しいです。もしよろしければ、この近くにある、僕がよく行く洋食屋さんでどうですか？こじんまりとした温かい雰囲気のお店で、そこのオムライスとハンバーグが本当に絶品なんです。ね。ユキは思わず小さな声を上げた。オムライスとハンバーグ。それは、彼女にとって特別な響きを持つ言葉だった。子供の頃、何か嬉しいことがあると、両親がレトロで温かい雰囲気の洋食店に連れて行ってくれた。ふっくらとしたオムライスに、肉汁たっぷりのハンバーグをユキは口いっぱいに頬張った。家族の笑顔と、あの優しい味が、ユキの記憶の中で輝いている。まさか、今日初めて話したばかりの男性が、自分の大切な思い出と結びついた料理を勧めてくるなんて。オムライスとハンバーグ、素敵ですね。はい。もし、よろしければ。彼の飾らない、けれど、どこか熱を帯びた眼差しを見ていると、ユキの胸の奥に、しばらく感じていなかった温かい光が灯った。久しぶりの、肩書きのない、ただの女性としての誘い。そして、偶然の一致とは思えない、好物のオムライスとハンバーグ。小さな偶然かもしれないけれど、ユキはそこに、心の奥底で待ち望んでいたような、明るい未来の予感を感じた。じゃあ、来週は、練習も、食事も、どちらも楽しみにしていますと中村が言うと、ちょっと、その言い方、ずるいくらい可愛いですね、とユキが含みを持たせて答えた。もし僕がやり手の営業マンだったら、ここで、いえ、僕が本当に楽しみにしているのは、練習の後の、日野さんとの食事の方です、なんて、スマートに言えるんでしょうけど。あまりふざけると、来週のコーチはなしですよ。それは困ります。ごめんなさい。中村は慌てて冗談を否定し、嬉しそうな顔で謝罪した。その仕草を見て、つられたように笑うユキの頬は、ほんのりと桜色に染まっていた。けれどその笑顔はいつもよりずっと柔らかく、どこか甘い輝きを帯びていたであろうことを、ユキは自覚していた。帰り道、肩にかけたゴルフバッグの重さはいつもと変わらないはずなのに、足取りは信じられないほど軽やかだった。いつもの練習、いつものスイングから始まった、土曜日の予期せぬ出会い。そして、オムライスとハンバーグの約束が待つ、次の土曜日への高鳴る期待。恋もゴルフも、焦らず、でも確実に、二人の距離は近づいていくのかもしれない。そんな予感は、ユキの胸の中でそっと膨らんでいた。はい、今回はですね、土曜の練習場高鳴る予感という短編小説について深く掘り下げていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。主人公は日野由紀さん、28歳の秘書の方ですね。普段はきっちりスーツで働いてるんですけど、物語の始まりは土曜の朝、いつものゴルフ練習場です。服装もポロシャツにスカートとちょっと違いますね。そうなんです。その日常から少し離れた場所での、出来事というわけですね。そこで偶然の出会いがあると、その出会いがどう展開してどんな予感につながっていくのか、そこを一緒に見ていければなと。はい、楽しみですね。で、このゆきさん、ゴルフはかなり得意なんですよ。そうなんですね。ナイスショットを連発しているところに隣の打席の男性が声をかけてくる。そのシーンですね。でもその男性が見るからに初心者でフォームもぎこちない感じで、そのギャップがまず面白いですよね。上手なユキさんと始めたばかりの彼と。で、ユキさんが彼のグリップを直してあげるんです。ありましたね。ここで指が触れ合う。そうそう。その時の彼のちょっと緊張したような表情これが2人の関係が動き出す、最初のきっかけになってるように感じますね。なるほど。ほんの些細な接触ですけど、それがスイッチになると。そうですね。ただ隣にいただけから一歩進む感じがします。それで話してみると、
彼が同じ会社の、しかも経理部の中村さんだとわかる。偶然ですよね。上司に勧められて本当に始めたばっかりだと。ここからゆきさんのなんていうかちょっと教え上手な一面が出てくるわけですね。はい、優しい先生ぶりを発揮しますよね。最初はもう全然ボールに当たらなかった中村さんが空振りばっかりで、それがゆきさんが丁寧に教えたら30分くらいですかね。そうですね、割とすぐにボールがちゃんと前に飛ぶようになる。子供みたいに喜ぶ姿がまた印象的ですよね。やっぱりゴルフをうまくするっていう共通の目標ができたことで2人の間になんていうか心地よい連帯感みたいなものが生まれてる。確かに。だから中村さんが言う優しい先生ですねっていう言葉も単なるお世辞じゃなくて、もっとゆきさんの人柄に惹かれてる響きが出てきてる感じがするんですよ。なるほど。それが関係を深めるある種の触媒になっている。そういうふうに言えると思いますね。そして練習が終わる頃ですね、中村さんが来週もまた教えてほしいとお願いしてくる。さらにコーチ代ですって言って食事に誘うんですよ。ここですよね。しかも提案されたのがすごくおしゃれなレストランとかじゃなくて、近所のこじんまりした洋食屋さん。洋食屋さん。そこのオムライスとハンバーグが絶品なんだと。これがもう本当に重要なポイントですよね。ですよね。どうしてここがそんなに重要なんですか？まず仕事関係じゃなく一人の女性として食事に誘われるのがゆきさんにとっては久しぶりで、それだけでもドキッとするわけです。まあそうでしょうね。それに加えてそのメニューオムライスとハンバーグっていうのが彼女にとってすごく幸せだった子供時代の記憶と強く結びついてる特別な料理だったんですよ。うわ、それは。だから単なる偶然かもしれないけど、その偶然の一致がゆきさんの心にはものすごく強く響く。なるほど。これがただの偶然を何か運命かもしれないっていう強い予感に変えちゃうんですね。確かに偶然が重なると人はそこに何か意味を見出したくなりますもんね。そうなんです。しかもそれが自分の大切なポジティブな記憶とリンクしてたらなおさらですよね。まさに日常の中に転がってるなんてことない偶然は個人の内面にある記憶とか感情とかとパチッと結びついた瞬間に特別な意味を帯びてくる。それをすごくうまく描いてるなと思います。食事の誘いを OK 後に2人の間の空気もちょっと変わりますよね。軽妙なやり取りになりますね。中村さんがちょっと照れつつも結構積極的に来る感じにゆきさんも冗談で返したりして、で帰り道ゆきさんの足取りがもうびっくりするくらい軽い。心が弾んでるのが伝わってきます。次の土曜日が待ち望みしく仕方ないっていうまさにタイトル通りの高鳴る予感ですよね。そうですね。物語の始まりは本当にありふれたゴルフ練習場なんですけど、そこでのぎこちなさとか偶然の一致、一緒に過ごす時間、そして個人の記憶、こういった要素が、複雑に絡み合って登場人物の心の中に確実な変化、つまり予感を生み出していく。それをすごく見事だなと。なるほどな。だからもしかしたら皆さんの日常にも気づいてないだけでこういうきっかけの種みたいなものが実はまかれてるのかもしれないですよね。面白いですね。そしてこの物語、はっきり2人は付き合いましたとか恋が始まりましたって断定しないで、あくまでその手前の予感で終わるのがまた余韻があっていいなと感じました。そうですね。ゴルフのスイングも恋も焦らず、でも確かな手応えを感じてるみたいな、そんなニュアンスがありますよね。さて聞いてくださっている皆さんもご自身の毎日の中でふとあれって感じるような予感とか、あるいは小さな偶然が重なるようなことってありませんか？そのサインがもしかしたら何かの始まりを示唆してるのかもしれない。そんな風にちょっとだけ意識してみるのも面白いかもしれないですね。最後まで聞いていただきありがとうございます。ゆきのプロフィールはこちらです。趣味はゴルフ、仕事ができる28歳の会社秘書です。彼女のショートアニメ動画とイラストギャラリーを YouTube で配信しています。またイラストデータをグッズサイトすずりで配信しています。ぜひ概要欄のリンクからお越しください。こちらでも楽しんでいただけたら嬉しいです。最後にこの動画にもいいねやフォローをして応援してもらえたらすごく嬉しいです。よろしくお願いします。